ただいま午前2時を過ぎた時間になりますね。牛蜜時と言われる時間帯になりますね。まあ、お化けが出やすい時間だったり怪奇現象が起きやすい時間だったりすることを言うんですけれども、ある電話番号にかけると聞いたことがない知らない人の声がする都市伝説的なことになってるので、そちらをね今日はねちょっと検証していきたいと思うんですけれども、こうねいろんな YouTuber さんやってると思うんだけどやっていきたいと思います。はい、ということでね、結構俺ビビリなの、今回はこうきくんに同行してもらって2人でねやらせていただいてるんですけど、この家まさかの2人です。この時間に怖いよ、まあ、怖いもんね、好きだからね。はい、ということで早速電話かけていきたいと思います。レッツエンドチャンス。それでは最初にかけていく電話番号は花子さんの声、072-633-5566。これにかけると花子さんの声電話できるってこと。花子さんはいねえからね、あれ迷信だから。変な女の子がウェイパリピーって出てくると思うから。飲み行っちゃう行っちゃうよ早速じゃあ電話かけていきたいと思います。僕の携帯貸してください。難しくない携帯、これにかければいいってことこれじゃないの。それは違う、ダメだよ。びっくりした、お前だろ。俺じゃない、ちょっと待って。お前でマジでそういうのが一番霊来るから。じゃあ俺名前言ってないって。いるよ、もうもうやめてくれよ。それではこちら花子さんに電話かけていきたいと思います。何話す、好きな男性のタイプとは聞こうか。移転したんだって花子さん。じゃあ移転先に電話かけてみますね。ここにじゃあ本当にここに花子さんつながるか。じゃあ行きます。おリカちゃんになったよ。カレンちゃん、キラキラのアクセサリーやおしゃれが大好きで、とっても可愛い女の子なの。今度あなたにもカレンちゃんを紹介するね。カレンちゃん怖っ。一方的に喋ってるじゃないですか。切らんのかい。とりあえずジュエルアップしたら星の王子様になれるらしいですね。リカちゃんに繋がるんだ。リカちゃんだよ、友達のカレンちゃんが。で花子さんとリカちゃんは同一人物なんじゃない。はい、じゃあ次はちょっと電話番号だけ大事に言うから。なんでそんなこういうことすんの。かけてみて。いいよ。じゃあやってみる。知らされないパターン。知らされないパターン。電話番号は06-6309-0177。いや、わからない。かけてみる。通話中。通話中だよ。誰かと電話してんだよ。え、これ人じゃないよな。人じゃないよ。これ履歴ね。うん。大阪府大阪市だ。誰かが今かけてんだよ、だからこの人に。もしもし。ただいまよりお経のパワーを送ります。お経、あまり考えずにそのままの心で受けなさい。もしも。これやばくない？やばいよ。めっちゃ取り上げとった。やばいよ。
菊池にもくれるんでしょうか。もしもし、すいません、これ途中で来たらどうなんだろう。終わりました。終わりました。今回つながったのが花子さん、花子さんが、まあ、移転してリカちゃんになるっていうのと、あとお経が、まあ、一応電話でつながって、まあ、通話ではないね、ただ聞いてただけなんだけど、まあ、電話には出ました。まあね、どちらも結構怖かったですね。いろいろね、今回いろんなところに電話かけてみたんだけど、結構閉鎖されちゃってるかもしれない、結構消滅されてるところが多いので、あまり皆さん真似しないようにしましょうということで、今回はここら辺で終わりましょう。バイバイ。何？